仕方ないだろ。なるべく早く帰ります。連絡先は？聞くわけないでしょ。どうしてごまかそうとしないのよ。ダメだ。行くな。ごめんなさい。仕方ないだろ。なるべく早く帰ります。連絡先は？聞くわけないでしょ。仕方ないだろ。なるべく早く帰ります。仕方ないだろ。なるべく早く帰ります。連絡先は？聞くわけないでしょ。どうしてごまかそうとしないの。